はい、今日なんですけども、我々ね、コマショーは実は、ね、外交ってあんまりやってないんですよ。やってるんですけど、ちょっと外交専門店さんとかにやっぱりどうしてもこうお株奪われるじゃないけど、ね、で今回ですね、結構本格的な外交をやらせてもらいました。外交って何ですか？外交っていうのは、基本的にお庭のコンクリート売ったりとか、ブロック積んだりとか、例えば、カーポートってありますよね、はいはいはい、あんなをやったりする総称を外交、英語で言うとエクステリア工事っていうんですよ。家の外回りみたいな感じかな。家の外回りの工事ですね。で今回ちょっとね、お庭をですね、車1台止めれるようにしましょうと、土を掘ってですね、コンクリートを売ってですね、物置置いて屋根つけてみたいな感じで、やろうと思ってます。よろしくお願いします。今日は撤去したひさしの跡を補修しています。今日も暑いですね。何それ俺に言うてんのそう問いかけてる感じ。そうな、今日も暑いですね。暑いですね。はい、それはもうそれ塗って終わりですか？ん、それ塗って乾いたらあとペンキ屋さんが塗るだけですか？そうやで。ああ仕上げるで。ああ仕上げるけど書き下ろしみたいな模様はつけへんってことです。それはペンキ屋さんの方でつけるんですか？そうやで。あ、ちなみに書き落としな。書き落とし、うん、俺なんつったっすか今？書き下ろし。一緒っすね。一緒ちゃうね。書き下ろしも書き落としも一緒っすね。苔落としみたいな感じでしょ。違いますね。さあどんな姿に変わるのでしょうか。これで長さどれぐらいあります？2700。はいはい、お、中に差し込む感じになるんですね。それが結局屋根を支える骨になる感じですね。針です。おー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 、これって基本一人でやる作業なんですか？僕らはいつも一人です。あ、一人プロやからこそできるあれですね。結構深くまですね。これは今どういうような水平ですか？立ちをざっと出して、はい、この角度の、ああ、まっすぐ立ってるかどうかということですね。ここが一番テーマです。はいはいはい。で今現状ひさしの下から7センチ乗ったとして8センチ空いてるぐらい、8センチぐらいは空くっていうのがある。あ、非常にいいぐらいですね。ということは雨も注ぎ降り込むような懸念することもないってことですね。ジャバジャバ来ることはないと思います。まあ、よっぽど風付きの大雨やったらですけど。このカーポートは完成で、あ、塗油ですね。雨が奥に行かないようにちゃんと雨どい塗油をつけて作り込んでるな。おはようございます。あ、柱も立ったな。いい感じで入れてますね。あの別のところのさ、あの工事あるじゃないですか、あの工務店じゃないけど大きいところもは忙しいんですか？いや、それでもコロナの影響でやっぱりみんなもうでかいとこほど止めてはるな。もうやっぱお客さんがね、ねえ、僕みたいにこの外でやってても言われるもんな。言われるから、まあ今日は誰もおらへんから、まあマスクもしてないけど、そうそう外やからね。外や、まあ、普段中はねマスクしてますよちゃんと。
やけど、もうそんなんでも実際さ、おうです、おうです、おいす、僕おるいうことはそういうことですよ、やっぱり。やっぱり、やっぱり中西さんまだけへんなぁと思った、材料取りに行ったんで。車、どけますわ、僕。まあ、ゆっくり撮ってみたら。絶対撮ってるわ。絶対山田さん撮れ。だいたい、だいたい。が毎日着てやってんてんけど、まさか今日は社長が来てやる。じゃ今日休みやね。続きでやってはんねんね。そうそうそう。そうです。で今日は中根さん、ここを乗ると。どう？ここやな、ここは。おはようございます。おはようございます。なるほど、これでね、今日この水性ソフトサーフというやつで、ここはね、ここずっとここ、この、あ、あ、この間口全部全部塗ってくれるね。そうですよ、ここはね、ここでここ全部間ね、もう普通に塗るだけ。いや、あの柄ね、周り倒して、あ、はいはいはい、柄つけます、柄つける、あ、ありがとうございます。ソフトサーフ SG で、あ、今シーラー終わってるんです。あ、なるほど、ありがとうございます、はい。あ、そうやね、対策はできんな、これは、この外交。2日目からもう、今日はあれやね、中西さんと今中さんのコラボレーションやのかな。そうなん、当初から出てくれてるね、YouTube にお二人が。コマショーようガッチャンもするやな。あ、そう。まあ、だけど、コマショーに来てる職人さんみんないい人ばっかり。いや、ほんまそうやな、いい人ばっかりですね、今ね。昨日新しい大工さんがちょっと面接来てはって、 YouTube 見てって。現場は楽しく、そやな、仕事は楽しく。そう、中根さんやっぱ3回乗るんですか、それ。また今、それ今何なんですか、下地、柄合わせですね。ああ、柄合わせたんだ。あのシーラ行ってるから、シーラも行ってるから、一回シーラ行ってる。一発しちゃうじゃないですか。何回か押さえるんですよ。2回か3回かな。こう水がバーって浮いてきたらまたそれを押さえる。もう2回いかない。もう2回いかない。ドマヤはこれの次で終わる。あ、一応宇宙盛りになったから、もう一回、そんな後にもう一回当たんない。丁寧さがちゃうってこと。そうです。ただ仕上がったら一緒やけどね、かわいたらね。ドマヤいうのが存在するもんね、びっくりしたわ。上もうちょっと削れるやろ。うん、削れる、上は削る。いけんな。
中さえ刈り取ったらもうすぐね。もう昔よ、魚屋さんでもどま打ちほんましょっちゅうやったな。夏場はもう死ぬで。死ぬわ、もう。こんなに手ましたのか。え、こんなに手ましたのか。僕手元ずっとやってたんで、あの、その技術的なことはできひんけど、手元ばっかり。魚屋さんとタイル屋さんと水田さんの手元よ。手元とは大体わかるもんな。なんとなくはわかります、うん、完璧にはわからへんけど、うん、また分かる。手元として今年もまた暑いんやろな、うん。そもそも今年仕事あるかって話だけど、そう、多分それぐらい仕事に困ると思う、うちら。ああ、で、そこで第2波が来るぞ。そうやな、うん、分かれへんね、いつ来るか、うん、年末に来られたら来られたりたらんし、今年はもうほんま仕事にならへんよ。今年はね、生き残る会社が何社あるかよ。三浦の砂石は珍しく、配合でないけど。ドマに、え？ドマにいいんやで。ドマに、けど。少ないかい。最近や、ね、量少なかったわ。なんかあの川砂とか海砂ってあるじゃないですか。あ、もう海砂は使われへん。あ、それ昔の話。陥落してますやん。うんうん、あの高速とかあんなも。あれ全部水なんだけど、鉄筋が付着してな。ああ、そういうことな。初めてな。なるほどなるほど。これぐらいでしょ。あとそっち。なるほど、そういうことな。はい、ね、これはカーポートやね。カーポートを付けさせてもらって、奥に物置でね、こんな感じで下は土間を打って完成しましたね。今回はこう、まあビフォー見ていただいたら分かるんですけど、はい、結構もうガラッと変わってますよね。そうですね。いや、見てないから、ね、僕最初知らないですけど、さすが営業マン。いや、あの意外とこうビフォーをちゃんと見ていただいたお客さんは、はい、まあこのね、動画見ていただいたお客さんはすごい分かると思うんですけど、はい、ここまでね、ガラッと変わって、車一台止めれるようになりました。はい、はい、今このフレーチングっていうのがあって、はい、工場にどうとかね、ああ、ガタガタならない。もともと向こうの高さだったんですよ、あの、はい、物置。はいはいはい。あれからこう急勾配に行くようにこう下がっとった。ああ。そうすると腹するから、はい、あそこは相手に決めた。はい、僕は物置のようにぶどめして、はい、勾配をつけたところで、ああ。いうやつをつけて、まあ、終わったというね、こうじゃらしになったということなんですけども、はい、ね。昨日はどうも打って、もうだいぶ固まってますけど。もうちょっとですか。色がこれぐらいになるんですよ。ああ。まだちょっと厚みもあるから、どうしても、はい。あのまだちょっと全体的に乾いてないんですけど、はい、まあ、あと、まあ、コンクリートってね、実はあれなんですよ、28日間置いたらそこから、はい、強度が一気にグッと上がっていくっていうのが、はい、あのコンクリートですね、はい、はい、なので、まあ、徐々に車はまあそうやな、今月末までお客さんも乗れへんって言ってたんで、あ、そうなんですね、うん、まあ、いい感じで乾いていく後にね、あの車止められるんちゃうかなうん、通常はどんぐらいで車乗って大丈夫なんですか？3、4日かな。でもほんまの芯まで乾くっていうか、乾くのは乾くけど、はい、あの強度が増していくのが28日超えてくる。あ、なんか乗せるのはもう、まあ、3、4日、まあ、まあ4日ぐらいあれば、天候にもよりますけど、はい、まあ、これで、エンディングとさせていただくんですけれども、はい、ぜひね、あの、あ、面白かったなっていう人はね、ぜひね、グッドボタン、はい、ではまた、はい、来週、はい、来週ありがとうございます。